おはようございます。無職の TK の妻です。まずはチアバタパンを焼いながら朝を開けます。温めておいたオーブンにパンを入れます。サンドイッチに入れるプラッタチーズです。妊娠中なのでハムを焼きます。トマトを切っていく。パンが焼き上がったので取ってくる。前回の動画でパンが熱かったので今度はグラブをしてパンを切る。フライパンで軽く焼いたチアバタパンにピスタチオペーストを塗っていく。いっぱい塗ったら美味しいからさ。クランチな食感のために潰したピスタチオを乗せていく。味付けのために塩をかける。他のサイドのパンにプラタチーズをちぎってのせる。のせたプラタチーズの上にハムをのせていく。健康のためな少なめの野菜。これでサンドイッチは完成。食べやすいように半分カットする。これでうまそうなサンドイッチ完成。トマトマリネードをサイドにつける。リンゴものせたら朝ごはん完成。Alexa, good morning.こいつ、生きてる。今なら、とどめを刺せる。チェ。昨日はそのまま寝てしまった。おはようございます。無職の TK です。ご覧の通り今朝はパジャマを着ていない。昨夜シャワーを浴びなかったからだ。無職だと生活のリズムが崩れて昼夜逆転してしまう。今日の朝ごはんはサンドイッチ、今週もなんとか増加暗号を出すことができた。無職の特権だ。何だっけ、ピスタチオブラッターチーズちゃんと。ピスタチオブラタチーズサンドイッチハム。日本で就職できずニューヨークに逃げてきたオイラ。このチーズはすごい溶けたね。現在アメリカ生活12年目。甘いね。日本で100社受けた面接に全て落とされたからこそ現在がある。不採用に感謝。本日もそんな無職のおっさんの一日を最後までごゆっくりお楽しみください。おはようございます。
めちゃくちゃ寝すぎました。現在2時半。これからご飯食べに行ってきます。昨夜の夜更かしのせいで朝食を食べた後4時間も2度寝してしまった。現在ニューヨークはレストランウィークが行われている。これからギャラガーズステーキハウスに向かう。着ていくシャツがなかったので結婚式の時のシャツを着てきた。それさ、警備してるんだよ。でも結局入ってくるんだよ、みんなスキップして。40歳を過ぎてもスポーツウェアしか持っていない夫に絶望する妻。無職でもジャケット1着ぐらい持っておきたい。はい、無事レストラン着きました。ギャラガーズステーキハウスに着いた。レストランウィークスペシャルメニュー、早速注文していく。And I'm gonna have the also the wedge salad. And then also I'm gonna have the filet mignon. The 10 onions. 10 onions? Yeah. How would you like to cook? Medium rare, please. And the dessert I'm gonna have a New York cheesecake, please. That's it? Yeah. Thank you. Good evening, appetizer.アペタイザーはウェッジサラダを注文した。キャベツやね。これ何、シーザーサラダだっけ。えこれ何サラダだっけ。ウェッジサラダ。ウェッジサラダ。店に入ってみるとお客さんのほとんどがアジア人だった。オイラのメインディッシュは18ドル追加したフィレミニオン。妻はレギュラーサイズのフィレミニオンにした。こちらがフィレミニオンミディアムレア。まずは塩でいただきます。おいしい。めちゃくちゃおいしい。やわらかい。これ食べるね。レストランウィークだからたまにはこういう贅沢も悪くない。あまり好きじゃないステーキハウスソースでいただく。ステーキはいつもレアで注文しているが、ミディアムレアで注文するともっと柔らかく感じた。めちゃくちゃ美味しかった。 Enjoy. Thank you. デザートはニューヨークチーズケーキにアイスコーヒーをつけていただく至福のひととき。来る前は心配していたドレスコードだが、ランチということもあり T シャツ短パンで着ている人もちらほら。ごちそうさまでした。トータルチップを入れて16,500円。普通の席屋さんピーター・ルガンみたいに出すんだろ。ピーター・ルガンみたい場所ははい、こちらハラガイズフード人気みたい。食べたことないけど。えあれ中尿皮膚ゼロだった。そりゃそうだ。あの時はふわふわの皮膚だった、うん、モマデザインストアにやってきた。最初のベビー、最初 あのプレゼントだよ。これがこれが最初のパパのプレゼント。でも日本の商品だよ。これこそゴールだ。俺らって誰。自分うちの子ミッフィーちゃん好きだろうから。自分が好きだろう。これもさ、ミッフィーちゃんのフィフトアベニューのユニクロ来ました。これ0から3ヶ月、3ヶ月まで。これしかできない。うん、最初はそれだろ。かわいい。どうしよう。でもこれのより小さいの子供って。これのよりはでかいんじゃねえの。赤ちゃんってこんなに小さい。こんね、うん、
が違うじゃん。生まれたばっかはそれだね。それでもでかいね。何を買ったか。ちょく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 。セルフチェックアウトは最高やね、うん。これで終わるんだよ。それで重さでできるのかな。なんかどうやって分かった？入れなくてもなんか分かってただろ。もう重さで分かるんだって。これから家帰ります。プラザホテル。一泊15万円から。アイスクリーム屋さん来ました。レモン、レモンマリンパイ、yeah. Those two flavors. Yeah. Thank you. ミルクシェイク1550円。まずはミルクシェイクいただきます。どっちが美味しい？シェイクシャックが似てる。ジェラートスモールサイズ1160円。アマゾンで買ってきたよ。まさか自分たちだけアイス食べた？お待たせ、買ってきた。よし、ベイビーレジストリーでもらったのを見ていこう。いただきました。レジストリー届きました。じゃあ締めていきますよ。もういっぱい来たね。ベイビーレジストリー TKs の皆さんありがとうございます。ベイビーレジストリーが早速いただきました。こちら、はい、こちらダイパー2つ、はつみさんからいただきました。こちらなんと赤ちゃんのシャワータブいただきました。えつこさんからいただきました。ありがとうございます。あ、これも来ましたよ。これは哺乳瓶、哺乳瓶。これでも何これ、哺乳瓶2個入ってるように見えるけど、もう一個あるはずだろ、うん、これでワンセットだもん。もう一個あるはずじゃね。やっぱりどう考えても一個足りねえよな、うん、はい、これはつみさんからの哺乳瓶セットありがとうございます。おいらが個人的に購入したミフィーちゃんのライト、はい、こんな感じだよ。ミフィーちゃんのデスクトゥランプ。少しだけビデオ編集を進める。やめろ、飛ぶな飛ぶな。ここまで見てくれたあなたは間違いなく TKs 心から感謝。最後にグッドボタンだけお願いします。お願いします。今日もいい一日だった。おやすみなさい。無職の TK グッズ好評発売中。叶うならば仕事が欲しい。